午前10時半です。今日も麻薬取締官らが長久の店舗に入っていきました。昨日、県内4店舗で行われた国の立ち入り検査。今日は別の広島市内3店舗で行われました。この店からはパッケージに HHCH と書かれたハーブやタバコのようなものなど4点が見つかり、麻薬取締部が持ち帰り、指定薬物の有無を調べるということです。別の店舗では関連商品は見つかりませんでしたが、店長が大麻グミを食べたことがあるとホームテレビの取材に答えました。僕は効果なくて本当に、でも本当に試合は結構がっつり途中で、ね、もうすごい眠いきていい感じだわって言って、今日はゆっくり寝れそうだって言ってました。全国では病院への搬送が相次ぎ、国は22日 HHCH を指定薬物に追加しました。ご自身がその HHC 入りのグミを食べられて、危険性とかってのを感じられました？いや、僕は感じなかったです。使い方もあるんじゃないかな。やりすぎたらぐったりしちゃうっていうのもあると思うし、あんまり安易に手を出しすぎると、まあ、オーバードーズ近い感じになっちゃうのかもしれないですし、そういった風になると良くないのかもしれないです。来月2日からは、所持や使用、流通が禁止され、違反すると3年以下の懲役または300万円以下の罰金が課せられます。まあ、実際全国でも体調不良を訴える人も、相次いでいるわけなんですね。で、この大麻組についてはやはり小武さん、県内でも広がりを見せているということなんでしょうか？はい、まず県警によりますとですね、今のところ体調不良で病院に搬送された人がいるという情報はないということなんですね。まあ、HHCH が指定薬物になったことで、県警も今後麻薬取締部と協力して捜査などを行うことになりそうです。はい、今回この大麻グミなど HHCH が含まれる商品の販売状況というのはどうなんでしょうか？はい、昨日と今日麻薬取締部が県内の店舗で立ち入り検査を行ったんですが、 HHCH とパッケージに書かれた商品が10点以上確認されました。はい、まあ、県内の店舗では規制を受けてすべて廃棄したという店もありました。またでも一方でですね、インターネット上ではさよならセールと題して関連商品を販売している店舗もあったんですね。まあ、使用がどこまで広がっているか正確には分からないんですけども、流通が広く広がっている実態はあると言えるんではないかなと思います。県内でも実際に広がりを見せているのではないかということですから、今後の動きにも注視していきたいと思います。